はい、どうもセブンナイツおじさんです。今日もセブンナイツ動画撮っていきたいと思います。セブンナイツ動画と言いつつね、私のセブンナイツライフを、お伝えする動画のようなものですかね。私ルールカの、チャンネルで、ルールカの、プレイ日記のようなプレイ動画ですかね、実況させていただいたいと思います。はい。で、今ね、聖水ですかね、自分の中で結構周回として熱いのは、聖水で虹の聖水を聖水調合で作ったり、融合かで作ったりするんで、毎日聖水は回ってます。で、地の聖水だけどうしても足らない。今ジェイクとかもあったんで足りないのと、あと、なんだろう、雲竜でドナドナしようと思うと、鳳凰が漏れなくついてくるんで、そうすると、鳳凰も上げようとすると、地の生成が足らない。で、全体的に見ると、地の生成を回ってる確率って、多分みんなもそうだと思うんですけど、全然足りないんですよ。だから、生水調合しまくって、融合しまくってたら、地の生成が全くない状態になっちゃって、で、今すげえ苦労してるとこです。はい。で、今もね、進化待ちの、やつが3体いるんですよね。もうめんどくさいですよね、これね。まあ、このためにまた今日土曜日なんで、聖水調合、聖水のね、周回をね、増していこうっていうのが、まあ、今日の流れ。で、今、ルーンに関して言えば、在庫は0。で、持ってたルーンに関しては、ジェイクに全部振りました。で、ジェイクは、ローアとルーア使って、貫突させました。まだちょっと、貫突してねえじゃん。やべやべ。貫突させなきゃ。あ、そう、お金がなかったんだ。で、これで貫突分までは行くと。良い知らせだといいですね。トパーズが一番超えた。いや、追加でさっき40連したら、ジェイクとパスカル1体ずつしか出ませんでしたわ。なかなか4倍アップ渋いね。もうやっぱりたくさんキャラいるから難しいよね、狙って出すのは。で、ヒットポイントが1398で、防御力あるんで100上がってる感じですね。まあ、これだとまだ耐えられないと思うんで、やり投げを。あとは、宝石つけて、装備を、鍛えてって感じかな。エレニアが、どこだ、エレニア。エレニア。ジェイク衣装とかも多分来週来ると思うけどね。あ、いた。エレニアが1410か。あ、これを移植すれば、あ、ダメだな、これ弱いな。あ、でも同じか。そうだね。まあ、こっちはこのままでいこうかな。防御力こっちの方が絶対高いから。で、まあ、あと60ぐらい防御力上がって、1300で、防具つけて1400ぐらいかなと。多分全然足んないと思いますね。なので、ルーンを、まだ集めなきゃいけないなと思います。ルーンはいくらあっても足らんすな。ゴールドと一緒で。で、ルーンがドナドナした分と、あと、マルチショップでやれる分がまだあるんで、これもちょっと、今日のゴルダン終わった後とかにね、やっていこうかなと。まあ、あとゴルダンね、どのぐらいの割合で、出んのか、ちょっと、気になるよね。まあ、そこら辺もちょっとやってみようかなと思います。さて、アリーナやっていこうかなと思います。間違えて、ギブ戦じゃない。最近やること多いよね。ゲーム内でね。大変ですわ。
あーなんか順位が随分変わってるな。金太郎クラブさんが待って1位テオなのかな。あれ孫悟空クリス、へえ。サンプルさんは孫悟空デロンズ、ガンシャマンさん、孫悟空ビン、へえ。テオ、メグコさんはテオ、で翔くんはテオだね。あ、リン入れてる。あい、テオが増えたからかな。どのあたりでテオとか増えてくるのかだよな。あとはこのアロハビさんはルディ入れてるのはテオなのかな、対抗するのは。バニちゃん、うんうん、一番多いパターンだよね。ゲタデルツクさん、孫悟空とテオ、いや、いろんなパターンあるね。3体を使い回してやってる感じですかね。俺が真似してたのは週末の座天使メルさん、変わってないですね。あとは俺の底力というか部分が上がっていけば、底上げできれば上がっていけるんだろうけどね俺も。いや、まだまだっすね。覚醒武器多分3つぐらい持ってるよね。ちょっと失礼します。ここの絵につけてるんだ。メリオラス、まずは俺の一生だな。カルマ、リン、あ、3つですね。俺まだ2つしかできてないからな。すごいっすね。ここの差もでかいな。あといくつでできるんだ俺。自分の強さを試してみろ。あと23か、頑張んないとな。さあエアリーナやっていきましょう。昨日はね、サルとの遭遇率が5割を超えているっていうすごい地獄を見たんで、今日こそはちょっと変わっててほしいなと思います。対戦よろしくします。まあテオでもね負けてましたけどね。ここのエバックでジェイブか。でもメリオダスがいない分俺には助かるかなって感じかな。前衛孫悟空でしょ。イチゴさえ落とさ簡単に落とされなければ。おお、リョフが。これで孫悟空行かせられるか。ワン、ツー、サン、シー、ダメですね。ラッキー、ラッキー、怒りの一撃。よし、これで落とせる。あれ、落ちなかった。そう、リョフがいない分か。あぶねえ。でもカルマじゃ、カルマ助かったのはいいけど、いやイチゴ気絶しちゃったらダメだな。そうだよね、それしかない。ジェイブに当たれ。おし、オッケー。あ、硬い。これはちょっときついな。スキル残ってるやつは状態異常にかかっておりますと。これで分身は消せるかな。リョフだけじゃどうにもできんだろう。やっぱジェイブ苦手だな。イチゴは、状態上耐性ゼロなんで、もう状態上かかっちゃったらもうしょうがないです。まあもうそこら辺はね、割り切っていくしかないかなとも思ってます。そうじゃないと、孫悟空の如意棒、一応耐えたじゃないですか。前衛でも耐えられないとか、あったりするんで、もうそれは嫌じゃないですか、さすがに。イチゴ使うしかない身としては。デロンズ貫突すれば、デロンズ使うのもありかなとは思うんですけどね。如意棒、でもどっちにしろ如意棒耐えられないか。うわぁ、孫悟空だ。孫悟空に当たれ。ダメか。お、いいね。行くぞ、ラッシュ。
ラッシュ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 、竜帝の審判行け、竜帝の審判。ダメか、よし行け行け、オッケーオッケー、免疫を削れ、ちぎられるな。そうか、それ使っちゃうか、水が天使を、黒い月がな、正直言うと外れスキルですよね。死んだ、うわ孫悟空石化したこれはきついな。前衛倒せるかな、置物でもね、イチゴが残ってるのと残ってないのとだとやっぱり全体的な火力がやっぱり違うよね。もうここら辺になると火力が高くて当然なんで、あ、防御力が高くて当然なんで、これでよく耐えられないな。あ、耐えた、でも気絶してるオッケー、もうしょうがない、耐えろカルマ、よしで流行性が、流行性がオッケー、これで倒せるか、これで倒せればワンチャン、あー残った、よしオッケーで対乱斬撃を、あ、ちょっと待って、もう免疫なくなってるじゃん、ダメだいやー、孫悟空負けへんで、カルマ降臨でカルマを突増やすしかないな。あとはまだあのここの絵の火力が上げられるので、そこをなんとかするか。リンバックか、臨床は俺が勝ってたようですな。オッケー、ナイス。反撃のリングとかね、そういうの一切つけてるわけじゃないので。倒せない。凸が一つ増えると、ちょっと変わりそうな気がするな。あと、イチゴの吸血を、クリティカルに変えたいね。そうすれば、あのスキル打った時に、まあ、クリティカルが出てダメージがイチゴでも狙えるっていう可能性がね、まあ、増えるんで、今イチゴは火力として見れないからね、全く。ゴールデンテイガー違うか、まあでも孫悟空は倒したか、やりやがったな、ダメ、ささやきちゃったよ、よし、オッケー。まあでもリンは反撃っぽいんで、こう武器が、まあ、防具がここまで来れば勝てるかな。惜しかった、危ねえ、はあ、連敗するとこう心に傷がねできてくるので、対戦ありがとうございましょう。テオか、来てるかな、リン入れてるからダメージソースも上がってるですね。これフルアタのフルア、まあメロンズいないバージョンですね。火力かなり高いですね。カルマいてもこれだけ食らうもん。落とせるか、よし落とした、また反撃を装備してる人増えてますからね。まあ俺も反撃装備してるんだけど、ここのやつ石化させちゃったな、これは痛いな。スピード勝負かけていかないといけない。テオはこれで倒したかな、
スーパードーン。スーパードーンしかないぞ。この、これを打開するには。オッケー。倒せないのかい。来たー。免疫まだ残ってた。月座伝承欲しいな。もう免疫剥がしていくしかないでしょ。あ、よかった。ふぅ、怖え。もう一戦一戦がもう緊張ですよ、ほんと。もうとにかく今、工場戦と、レイドでスコアをどれだけ出せるようにしていくかっていうのが、自分の中でのアリーナ強くなっていくポイントになっちゃってるんで、まだまだ伸びしろがあるところがそこってことなんですけど。そこで装備とかをね、充実させられれば、もう少し苦手な相手でも戦ってきるんじゃないかなと思うんですけどね。孫悟空に当たれ。当たった。ナイス、俺の一号。そして月牙天将ももう一発頼むぜ。助かった。いけ、ゲッチ、当たれ。ああ、どうなる、どだかに。ダメだったー。ちょっと倒してね、何体かは。ここの絵がまだスキル全部残ってるね。ただ孫悟空やばいな。だよね。これはきついな。やっぱり状態以上にかかっちゃうっていうこと自体が孫悟空戦では結構きついな。いやー、負けたー。ちくしょう。1勝4敗だよね。徐々に順位が下がっていく。ちょっと今の環境きついけど、まあでも上にね、同じパーティー構成で登ってる人もいるんで、まあ、負けてる言い訳をねしないようにちょっと頑張りたいと思います。さて、負けたのを誰かのせいにするしないようにってことでね。うん、まあ、あとはこのセブンナイツネックレスとかが使えるのかなとかっていうところですよね。うん、俺のパーティーだと誰につけたらいいんだろうね。リンとかもう状態上捨てて、かかったらもう負けみたいな、そんな感じなのかな。まあでも試してみたいっちゃ試してみたいよね。はい、まあ、流行性が絶対クリティカル出るわけじゃん。でここの絵とこれで 1.4倍でさらに25%アップみたいな感じで 20% かアップで 40% アップ 45% 装備と合わせると 45% かな。そうだね、45% アップでそれの 1.4倍だから65%ぐらいかね。とんでもないダメージ量になると思うんだけど、有効性がね、ネガティブじゃねえ、暴走殺しで使うのが流行性がだったのがダメージソースとして見れるんだったら、まあ、かなり美味しいですよね。あとは竜帝の審判もリンと今は敏将で固めてるけど、まあ、もしかしたら
臨床じゃなくてもいいんじゃないかとかもありますよね。まあでも臨床じゃないと上に上がっていけないか。ヌレイヌさん、銀河からニノに移ってんの。まあちょっとここら辺上位の人のね装備とかも参考にしてパーティー構成していきたいなと思います。まあ俺のパーティーだと回数免疫だから先手取らないと、あ違うか、回数免疫だから先手取らなくても別にいいのか。しっかりスキル打てれば、スキル打てないでやられてる人が多いけど、まあそこら辺ちょっともうちょっとシミュレーションを重ねていけたらなと思います。ご視聴どうもありがとうございました。次回の動画でまたお会いしましょう。バイバイ。